はいどうもタクタクです。サイレントヒル3やっていきましょう。今日はこの病院を探索するんだけど、なんかずっと戦ってこなかったんだよな。スタンが効くかな。まあでも日本刀かな。ちょ日本刀で外のナースたちをバッタバッタと、古いんだよ表現がバサバサ切りまくってやる。いる、もういる。うわ、でも全然ひるまないんだけど。連続キーだ。おりゃおりゃおりゃ。後ろもいる。やばい、一回逃げよう。一回逃げる。ふっ、やるかやられるかじゃ。弾取ったる。弾取ったる。あ、いていていて。おりゃおりゃおりゃ。倒したかな。とどめじゃん。倒した？わ、結構減ったな。オッケーオッケーオッケー、全開。これでも邪魔者はいないと。どこから見てもあろうか。ここは開かない。地図があるんだよね。なんて書いてるんだろう。これズームで見たいな。ディレクターズルーム、ミーティングルーム、ミーティングルームに入ろう。入りません。トイレ、あれあれ、もう全部入れないやん。入れません、入れませんことごとく。こっちはいけない。なんだこれ、なんかへこんでますね。ダストシュート的な。全滅。な、ここからも行けそうな。あ、入れた。ここはクリーチャーいなさそうな。ここは何？ちなみに。ドクターズ、なんて書いてある？ドクターの部屋だ。食品専用、薬を入れるな。栄養ドリンクは入れてても OK なのかな。栄養ドリンク、冷蔵庫、栄養ドリンク入ってたんだ。お、なにここ、なんかめっちゃ見てんな。なんかあんの。あ、カルテのようなものが置かれている。レナードという人のものだ。レナードってヴィンセントの言ってたあのレナード？S12 号室に収容。軽い幻聴や幻覚、感情の不安定さ、思考の固執などの症状が見られ、軽度の精神分裂病と思われる。引き続き観察を行う。基本的には、温和で、協調的な性格であり、正義感が強い。ただし、極度に興奮した場合、異常に暴力的になるとの報告もある。もう一枚はスタンレー・コールマン。平常時は消極的であり、臆病で、かつ自己中心的な性格である。時折特定女性に対して、変質的な執着及びそれに伴う行動を見せる。これ、ストーカーってことですか？これが元で暴力実験なども起こしているので、注意が必要である。ああ、そういう感じか。やべえやつらってことかな。机の上に特に面白いものはない。気にしなくていいだろう。ということは？例のとこ行ってみます？ここが何なんだっていう。エクザミ、開かない。いや、開かないんかーい！なんでよ、このカメラカット。かも、ね、さもここになんか入れるよ、みたいな雰囲気を醸しつつだな。じゃあこうなると、ここは？入れず。お、入れる！エレベーター使えるぞ。ただまだエレベーターは、よかったかな。出まーす。あ、出れない。開くボタン。
開くボタンでお願いします。1回の探索が終わってからね。開かない。ここは鍵がかかっているということは鍵が必要。これ何の部屋？今見たところ階段の鍵っていうことは階段の向こう側からかかっている可能性が高いな。あ、ここ入れた。あ、ここが何の部屋なのか見てないわ。うお、いる。お、いるか。ちょっと出直してきまーす。近い時はショットガンとかでもう牽制してぶっ飛ばしちゃった方がいいのかな。リロードで、ちなみに弾は、あ、33発か。微妙なとこだ、あるな。これも装備してんのかな。遊びしてますね。これでもう吹っ飛ばしましょう。クング、オッケー。いいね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 。めっちゃ見えてるな、エパですよね。あ、待って、リロードしてなかった。リロードした。リロードして、止まれ止まれ止まれ、しぶと倒したかな。あ、ちょっと悶えてる。ここからはこれでいいんじゃないですか。あ、こっち強いな。せいっ、あ、効いてない。こっちはなんか悶えてるけど、ほら、いや、そう、ショットガン一発であんなに効くんだ。まあ本来の人間ショットガン食らったらもう粉々ですからね。そんぐらい威力が高い武器。まあ日本刀持っとけば素早く動けるしね。ここ何なんだこの廊下は。ああ、なるほど、こっち側への通路か。まあせっかくなんで見ていきますかね。ああ、鍵が壊れている。お、入れるぞ。 C2 なんか収容するとか言ってた。うわっ、あどうなの？ショットガン案件？ショットガン案件だね、これ多分ね。行きましょう。これなんかあるってことじゃない？くんぬ！くんぬ！くん！今当たってたでしょ、あなた。ピクピクしてるみんな。一発当たったよね。これ蹴っていけばいいの？はい。おとなしくなれ。うわ、生き返った！お、まだ？声が今遅れて聞こえ、今声が遅れて聞こえましたけど。いやー、ちょっとショットガン有能。めっちゃ見てるけど。あ、そういうこと。とどめを刺して、なんかあるんだろうな、もちろん。ここはまさかの、た、なんもない、なんもないパターンの。いや、嘘でしょ、こんなに頑張ったのに。いや、ほんとサイレントヒルってこれ敵倒すのなんかあれだよな、損するよね。基本逃げ惑った方がいいよね。いや、ここなんか後々使われるのかな。これきつ、結構消費したよ、ショットガンの弾だって6発？何発撃った？もう覚えてないけど結構撃ったよ。貴重なんだから弾。あー、あ、なんかあるぞ。なんだこれ、壁にいろいろくっついている。クッキー、歯ブラシ、スプーン、クリスマスカード、時計、接着剤で貼ってあるみたいだけど、何のためにこんなことしたんだろう。お、なになに、鍵が接着剤で壁につけられている、貼り付けられてるね。持っていきたいけど壁にしっかりとくっついて、しまっている。ただ引っ張るだけじゃ無理みたいだ。遊離剤っていうんですかね、剥離剤っていうんですかね、なんかそういうものが必要。遊離剤とは言わない、言うのかな。
壊れている。ここは？ここもエレベーター？あ、こっちのエレベーターは反応しない。ここも開かない。今回のねテーマは敵を倒すですから、私の中では。ただ無駄な戦いが多い気がする。ここはどこから入ってきたっけ。あ、デイルーム開かない。今のところ骨折り損感が、骨折り損のなんとか儲けですね。開かない。まあまだ見ていない部屋があるんだけど、この感じだとここも開いた。開かないと思ったんだけど、お、何何、なんか隣に置いてあったよな。この日がやっと来た。そう、私と君とが出会う日だ。この薄暗い牢屋の中でいつも君を待っていた。今日になるまで私は君の名前も君の顔も知らなかった。でもわかるんだ、君は私が待っていた人だと。君もそうだろう。君も私を待っていた。だから君は私を救いに来てくれたんだ。ああ、愛しているよヘザー。おお、気持ち悪い。この出会いを、この永遠の愛の始まりを記念して、私の大切な人形を君にあげたいと思う。ああ、君が喜んでいる姿が目に見えるようだ。スタンレー・コールマン、やばい人やん。固執するとかなんとか言ってた。特定の女性に。その大切な人形見たいんだけど。なんだか気持ち悪い。これは無視しよう。なんか首がないみたいな感じに見えるけど。いや、ここ何？単に狂人の日記を読んだっていうだけな感じはあるよね。ここからスタンレーってやつにストーキングされんのかな、俺は。まあ、俺はではないんだよね。ヘザーがね。私は。ここ調べたっけ？ということで、1階はこれで全て見終わりましたね。一応セーブしてから2階の方へエレベーターで移動した方がいいかな。まあ、ゲームオーバーになることはほぼほぼないですけどね、今のところ。落ちてやられたぐらいですからね。このゲームのやっぱり一番重要なところはね、奈落に落ちないってことですね。まあ、あとはまあなんとかなると。回復薬も多いしね。ちょっと弾を使い渋るがあまりもったいない感じにはなっている。何階まで行けるのかな。まあ行ける階から下から順に行きますか。止まれない部屋って、部屋っていうか階ありますかね。あ、 B があるの。地下行く。じゃあ、地下は行けない。2階は、2階に行きます。エレベーターのボタン押せないとかってありえないよね。でも時間帯によって降りられない階とかあるから、お店とか行くとたまに。待合用の椅子かな。これどういう構造かな。うわ、広いなぁ。ここどうなのかな。あとどれだけのボリュームかわかんないけど、このゲームは結構後半な気はするんだけど。まだこれ中盤だったらやばいよね。ここ入れないよね。あ、またあるぞ。やだやだやだ。君はまだ自分の本当の気持ちに気づいていないのかもしれない。でも無意識では分かっているんだ。だから君は私に近づこうと努力している。それは美徳だ。楽園に至る道だ。もし鍵がかかっていたら開ければいい。監獄への扉を開けるための合言葉で、医者の、なんか潰されてるね、名前は忘れた。とにかくあの馬鹿医者が張っていた。ほうほう、合言葉、馬鹿医者が張っていた。あいつこそこっちにいるべきなんだ。だって4つの数字を書くだけで、済むことなのに無駄が過ぎるじゃないか。でも惜しいかな、私はそっちには いない。
じらしているのか、待ち焦がれているのに君はひどい人だ。だけど愛しいよ、ヘザー。スタンレー・コールマン。あ、なんかあってあるよ。タイプライターで打たれたメモが貼られている。これはどういう意味だろう。一つ目の数字は、あー、二つ目より大きく。うわ、これをメモっといた方がいいな。二つ目の数字は三つ目の2倍。ほう。三つ目の数字は四つ目より小さく。四つ目の数字は一つ目の半分だけ。うわ、これむずくない？四つの数字はどれ一つ同じではなく、三つの数字は上の列ではなく、二つの数字は右の列ではない。一つの数字はそれが終わりの鍵になる。これメモっても結局今わかんねえな。まあいいや。また後から考えよう。鍵がかかっている。あ、早速これ！鑑定1385。割り切れる。もう絶対違うだろうな。やめとこう。これなんでしょうね。まあ、ちょっと後から考えます。もしかしたら時間かかりそうなら、解いてから始める、次回。壊れていると。壊れている。壊れている。お、開いた！何？これ何の部屋？ウーマン、なるほど。女性用ロッカーね。ファッション雑誌が置かれている。今は関係ないだろう。ただの空き缶。なんかいろいろ入ってそう。あ、マニキュアの、除光液で取れるんじゃない？接着剤。どうなのかな？香水。まあ、ナースもね、女の子の、というか女性なんでね。おしゃれもしますよね。終わったらね。夜の街に繰り出しますよね。夜の街に繰り出しますよね。どういうことや。これで終わりかな？このエリアは。入れなかったところが多すぎる。戻っちゃう。戻っちゃうね。何気に2階はこれで終わりですね。あっちのエリアに行けないんですよ。ここの謎を解かないと。でもなんか考えればいけそうな感じはあるな。ここ行かないと次のエリアも行けない感じかな。3階がまだ残ってるから、一応3階行ってみましょうか。3階は。いや、さっきの謎解き考えてわかるかな。サクッと攻略見てきちゃいそうだな。あ、3階行けない！となると、じゃあ1階に戻って、サクッと攻略見てくんだよってね。除光液。除光液で取れるか、でも。なんか除光液万能説みたいな。万能説ってないや。ないですかね。こうやったっけ？除光液でなんか普通に取れない、なんか例えばさ、マッキーとかさあるやん、あの油性ペンで書いちゃったみたいな、ああいうの取れたりしませんか？なんです、ちょっとその母親の除光液をね。あ、またあれ、こんなんあった、さっき。え、怖い怖い怖い。組織は私をここに閉じ込めたんだ。私の心を壊して、あのことを忘れさせるために。だが狂った奴らと一緒に閉じ込められていても、私はいつまでも正常のままだ。接着剤で壁に貼り付けてどうする？そんなことをしても無価値だ。あれで剥がせるじゃないか。醜悪な女どもが証拠にもなく使っているあれで。すべては意味を持たなくては存在する理由がない。君が私のために存在しているように。でも君はなんで僕の人形を持っていかないんだ？照れているのだろうか。可愛いよ、ヘザー。スタンレー・コールマン。いや、怖いよ、スタンレー・コールマン。スタンレーでコールマン。除光液使いましょう。
これで鍵をやってみて。取れた。これ必ずしもね、接着剤が除光液で取れるかっていう確証はなかったんだけど、他のやつに使うとなんか変なガスとか発生しちゃいそうで怖いよねとかね。で、何の鍵だったわけ？これそもそも。階段の鍵だ。なるほど。じゃあこれで3階に行けたりするわけですね。こうやって新たな道を切り開きそうになったとき、ね、クリーチャーが増えているっていうパターンがこのゲームにありますので気をつけましょう。階段を使うか。うわー、ほらー。言わんこっちゃない。いるわ。このまま3階まで上がるか。え、待って、こう階段が、位置関係がどこにあるかな、ちょっと見たいな。なるほど。あ、2階に行っても無駄な感じがするから。まあ、3階ですね、そのまま。あ、待って、地下行けんのか、これ。あ、地下行けんな。先地下だ、じゃあ。ん？なになになに？ウィンブリー、ウィンブリー。なんか聞こえるよ。ウィンブイン、ウィンブイン、ウィンブイン。あ、なんか落ちる。サブマシンガン？これサブマシンガン出てくるの？これの音？このアングル怖。止まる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 。音怖えよ。さっきまで誰かいたってことだよね。血だらけなんだけど。黒い椅子が倒れている。これに乗っていた人は。本当だよ。やば。サブマシンガンゲット。しかもマシンガン撃った後なんだけど、これ。どうなの？サブマシンガンは。ちなみに。リロードする？あ、32発か。うわー、これじゃ。メイン武器にはならないな。なんか、手の跡が。血の跡はエレベーターの中へと続いている。どうなっているのか覗いてみたいが、なんか嫌な感じもする。ということは見ない感じなんですね。あ、入れるよ。入れまして。暗。置いてあるのはガラクタばかりで気にしないでいいだろう。なんなんや、これは。ストッカーかな？ストッカールーム。物置か。わ、何？何かを引きずったような血の跡が棚の裏へと続いている。いや、棚の裏からかな？ということ？動かせるってこと？え？どうすればいいの？まだ入れないってこと？なんかやんのかな？なんかあったっけ？ああ、こういうの忘れてたな。特に何かできそうなことはない。この部屋の裏側ってどこ？いや、ないよね。ないんですよ。ここ開くと、わかんないよね。なんだろう、サブマシンガンをゲットするためだけの部屋だった？開かない。開かない。え、なんかあの裏気になるな。あ、しかもなんか、チェックマークがついた。ほら。どうすりゃいいの？あの棚を動かせばなんか得られそうなものはあるけど。とりあえず3階まで行ってみましょう。2階はどうせ開かないだろうけど。開いた。でもここ来たよね。来てる来てる。これ3階まで上がる。
屋上もあるのここ。まあ、いい、3階に出ましょう。いるのかな敵は。どうかな。お、いない。影かかってる。何、いや、このパターン、このパターンか。全部同じかな。暗い。ここなんなんだろう。ん？スペシャルトレ、うん？トレーニング？わかんない。ちょっと読めないの。何ここ。あ？あ、また！スタンレーですよ。君の打ち振る黒き亀、髪ね。夜空がごとく香りを巻き、胸に書きなる我が鼓動、嵐のごとく遊ぶ君の名を。詩人だな。無くなる眼差しが宴がごとく微笑めば、思い荒ぶる我が息吹、なんていうの、あ、何のごとくだろう。狂わせる、アヘンかな。私の気持ちを表現してくれたエリックは偉大なる詩人だ。この街に、侵され狂っていくのはごめんだが、君との愛に溺れるのは素晴らしく楽しいことだ。でも君はなんで僕の愛情の証を受け取ってくれないんだろう。遠慮することはないんだ。私と君とはいずれ一つになる存在なのだから、君にあげるということは私にあげるのと同じことなんだ。スタンレー・コールマン。やばいよね。スタンレー・コールマンやばい。あ、ここあれか。もしかしたら、懲罰房じゃないけど、なんか、うるさい人ここに隔離して、開け、え、鍵をかけた？あ、そっかそっか。こっち側から、しゃあ、死にそうなぐらいびっくりした。収容されてる人いましたね。え、倒した方がいいかな。すごい至近距離で戦うことになりますけど、やってみようか。じゃあ、サイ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 、やったか。やったでしょ。これは脅かしやがって。しげしげし、なんもないんかしか。そしてここ倒すだけ倒して。ここから入ってきたか。あ、なんか貼ってあるよ。メモが貼ってある。患者 A の、度重なる暴力行為に対する処罰として、隔離室に12時間の監禁。え？あ、さっきのナースの人？解雇処分は中止。この件で不満のある者は院長室まで。タイプライターで打たれた文章にさらに手書きで何か書き足されている。跡が残らないようにやるのがコツ。もう一つ書いてある。前のとは別の人が書いたようだ。院長は変態。かわいそうなクリスティ。クリスティだったの今の。クビになった方が良かっただろうに。変態院長に殺されて化け物になり、さらにそれで僕が倒したっていうことにしといてください。じゃないと僕ただの日本刀を持った怪しい人なんだ。やばいな、狂ってんなこの病院。でもあの人も鉄サイフ持ってたからね。正当防衛だ。お、セーブポイントがありますね、多分。まあ、その前にね、ここをちょっと見よう。あ、でももう何もないの。この辺とか。あ、栄養ドリンクがいっぱい。栄養ドリンク、栄養ドリンク。うわ、またあるんだけど、スタンレー。スタンレー。コールドマン。コールマン。いろいろ置いてあるけど、持っていきたいようなものはない。確かに。ちょっと待って、言わなくていいのか。なんだか気持ち悪い。これ無視しよう。やっと読めた。ヘザー、神聖なる恋人よ。私は君をいつも見ている。君がどこにいようとも、何をしていようとも。私は君を見失うことはない。君が辛く
寂しい思いをしていることも分かっている。なのに、たかが廊下の扉の鍵一つでそれを邪魔されるなんて、こんな理不尽なことはないと私も思うよ。でも長い間二人は出会えなかったんだ。あと少しの時間だから我慢してほしい。私も我慢している。君をこの手に抱きしめたいのに。鍵は地下倉庫の棚の裏だ。なんだってそんなところなのかはあの馬鹿医者に聞いてくれ。ああ、さっきのとこだよね。ここにいる奴は誰一人としてまともじゃないんだ。この病院だけじゃない。このサイレントヒルって街全体がそうだ。例外は私だけだ。スタンレー・コールマン。ただこの人が一番狂っているような気がするよ。大事な人にこんな感じで送ったりしないですよ。手紙というかね、日記をね、見せびらかしていくっていう。よし。といったところで、まあ、今回はこの辺で終わりましょうか。次回はちょっとあの扉の数字、ちょっとチャレンジしてみようかなと思います。動画の裏で。で、まあ、開いたらそこからだし、まあ、ダメならもう一回地下に行ってみようかなと思います。それではまたね。バイバイ。